県人事委員会は県内86の事業所の従業員2778人の給与を調査、県職員の月給が民間より702円低いことが分かり、浜田知事に引き上げを勧告しました。具体的には民間や他の都道府県の水準を下回っている初任給を高卒は4000円、大卒は3000円引き上げる内容です。またボーナスは 4.15 ヶ月分から 4.2 ヶ月分とすることも盛り込まれています。実現すれば3年ぶりの引き上げとなり、年間給与額は41歳の行政職で 29,000 円増加します。